がプラスマイナスから外すと、このカバー取らなあかんのか。そしたら、つなぐときはプラスからな。よし、入ったぞ。グッ。マイナス、こんなに簡単にできていいのか。あれ、できたね。え、こんなんでいいのか。本当にこれでいいのか。なんか忘れてないか、俺。大丈夫か。こうやろ。これやっぱり通してるよな。入らへん。なんで？
んでやろ。こんなもんか。入らへん。え、なんで入らへんの。こっちは入ってるな。これもっと下ってことか。こうか。こんなんやったか。バッテリーが奥まで入ってないってことか。え、全然入らへんねんけど。マジか。なんでやろうな。マイナスの端子も上に出てたか。そういうことか。わー、見てなかったな。失敗したね。こういうことなのか。あ、そうだね、そうだね、きっとそうだね。これしか考えられんもんな。これでも入らへんな。どうやったっけ。カバーしてからか。お、入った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 。クラスはいいよね。よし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 。バカバカ。これを入れなきゃダメなんだよ。よいしょ、 OK。 でこれは適当にこの辺でよかったね。グッ、これなんかだいぶずれちゃったな。よいしょ。よし、 OK。 これでできてるはず。さあ、バッテリーを変えて初チャレンジ。セルが壊れてるかバッテリーが原因だったかが今わかります。ゴー！ Raising Storm！ セルモーターが原因でした。シャック！
メか。もういいです。セルモーター変えると8000円から1万円かかります。断念。